白山工房です。このチャンネルではオートバイ、自転車、ガジェットなどに関するものを 3D プリンターで作っていくチャンネルです。動画を見て良かったと思いましたら、高評価とチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。